So we're going to Diamond Princess? Yeah, we will get on the ship if there's any. No, I'm saying that Diamond Princess, it should be here, right? Yeah. It should be. こんにちは。今日は結構かなり何ヶ月ぶりって感じかな。旦那さんと一緒に、今日は横浜デートをしようと思います。 It's first time in Yokohama after Yeah, like really long time. デートらしいデートは本当に長いことしてないんですけど、そう、横浜、まあ、好きなんで、しかもうちから近いし、ここ山下公園なんですけど、今日月曜日で誰もいません。日曜日バッテン、日曜日は土曜日土日はね結構混んでるんだけど、今日のコースなんですけど、とりあえず普通の、船に乗って、赤レンガまで行ってきます。横浜、まあ、住んでる人はよく知ってると思うんですけど、本当にすごく素敵な場所でね、全然飽きないんですよ。私たちもずいぶん長く住んでるんですけど、もう毎回初めてって感じぐらい、ここ本当好きです。ダック。今からあのスケジュールをねチェックしましょうか。はい、ここからチケット買います。 Can we get this? No, they are leaving now. Oh, so we have to wait until this? I think so. ちょっとタイミングが悪かったっすね。We still have like 3 minutes, でしょ? We can jump in. You're paying me. はい、急がないと。やばい。かなりギリギリなんですけど、これに乗ります。一番安いやつです。はい、酔いそう。 Oh my god, this is gonna make me sick. ステーク臭い。さあ、ギリギリです。はい、そこです。旦那さんも YouTube やってるからね。私まだ揺れてるし、さあ赤レンガですよ皆さん。てか、あ、このここ揺れてんじゃん。通りで。へへYouTube 用になんか撮ってますよ。中東の人もね、コロナウイルスの件ですごく興味を持ってるから。はい、赤レンガです。まあ、正直言うと山下公園からも歩けるんですけどね。あれだよね、あれ何タワーだっけ。ランドマークタワー。あ、そうそう、ランドマークタワーと、あとコンチネンタルホテルが見えると、なんか横浜って感じだよね。で、あそこに海上保安資料なんとか横浜館っていうのがありますね。
お勉強に興味がある人は子供連れてってもいいんじゃないかなと思います。なんか通常ここは空いてるんですけどね、今日なんかありますね。何やってんのかな。じゃあちょっと中入りますよ。あー、イエー、ストロベリーフェスティバル。バレンタインに紅茶を送ろう。すごい、すごい、すごい。いちごいちごしてないの。イースターか。ちなみにね、私甘いもの苦手だからね、せっかく入ったのはいいんだけど甘いものが食べられないから、まあ、ただ見てるだけ。すごい人混み。旦那さんがねお腹空き始めたんですけど、私まだ全然お腹空いてないんですけどね、なんか食べに行こうかって言ってて、ただ赤レンガの中って割とたくさんレストランがあっても食べたいっていうものがあんまりなくって、だいたいいつもねフィッシャーマンズマーケットでビュッフェのご飯で済ましちゃうんだよね。またもんダイエットということで、もう赤レンガはこれでおしまい。ワールドポーターズに移動します。ポーターズはね、あそこにあるんですよ、結構近いんです。あ、でもそうだ、ワールドポーターズ行く前にあそこ行きたいの、新しいとこ。 How you call this place? It's like port. 船が泊まるポートができてるんですよ。そこに今から行きましょうか。でその後にポーターズに行こう。実はね、うちにこういうね撮影用のギンバルがあるんですよ。結構いいんですよこれ。名前ちょっと忘れたけど。あら。おかしいね。まあ、こういうミスもあるかなって。まあ、ここ知ってる人いるかな。マリンウォークって言うんですよ。マリンウォーク経由で新しいねポートに行きましょう。そこに翼のね。ここで撮影する人いる。 You wanna be angel? マリンウォークだよ。ここあんま来ないんだよね。ちょっとお金がないとね楽しくない場所だね。横浜好きとか言っておきながらなんかちょこちょこ私ディスってるよね。お金がないからね、まあ、歩くだけでも楽しいけどね横浜はね。本当はねああいうスタビライザーで撮りたいんだけど、なんか外国人がやると問題ないんだけど、日本人がこういうの持ってるとね怪しまれちゃうんだよね。私みたいに手で持たない。私たち夫婦はどっちにしろ外国人っぽいけどね。 We are tourists for today。 お腹空いてるって。うん、あ、こんな近くにあるインターコンチネンタルって書いてあるね。あのホテルの固有なのかな。まあ、インターコンチネンタルすぐそこにあるからね。新興ふ頭客船ターミナルか。あ、なんかセブンイレブンも置いてある。はい、なんとなく上に上がっていきます。すごい素敵。熱っ。あ、いい匂い。すごいね。誰もいない。休憩。休憩か。空港みたい。いい匂いだね。お土産屋さんだね。これはドラッグストアかな。 Is this wide lens? Yeah, I believe it's really good. Yeah, I can film everything. クルミコファクトリー。わー、すごい。Imagine if you're making that and everybody's looking at you.反対側に寝ます。ハンマーヘッドパーク。 Yeah, I think they're still building.
Yeah. Just smell it. Like, if while you're smelling, it's like you're tasting. Yokohama Hammerhead 公式インスタグラム投稿キャンペーン。なんだろうこれ。フォローしようかこれ。They are doing campaign. Yeah, you have to follow the Instagram account and then you have to eat something and you choose the menu. Like, いちご? Oh. 終わっちゃった。あー、いい匂いだね。バニラビーズだって。いい匂いだな。チョコレートかな。こういう場所でお土産買ってもいいよね。もう匂いで味わってるよね。あ、ピーターラビット。わー。So this is the vanilla food, and then you will have vanilla chocolate. Vanilla beans. Yeah, it's beans. すごいね。ここ作ってるとこ見せてくれるんだね。洗濯機みたいな。旦那さん頑張って作ってる。あー、ワインか。無縁だね。